どうもおじゃです。今回は2023年に公開される劇場版名探偵コナンの主役を改めて予想していきたいと思います。まず2ヶ月前ぐらいにこちらの動画を出して、視聴者さんから多くの予想コメントをいただいたんですけど、それらのコメントと今までの劇場版名探偵コナンの傾向と合わせて予想していきたいと思います。個人的に共感した予想コメントを見つけたので先にご紹介させてもらうんですけど、2025年の劇場版なら平次和葉コンビはあり得るかもしれませんね。大阪万博が予定されていますから、という意見なんですけど、確かに2021年に公開されたヒーローの弾丸でも去年日本で開催された東京オリンピックにちなんだ物語だったので、そう考えると2025年大阪府大阪市此花区の夢洲で開催される国際博覧会、通称大阪・関西万博の年に服部平次と遠山和葉のダブル主演になる可能性が極めて高そうですよね。なのでこの2人は除外されそうです。そしてその中でも一番多かったコメントが、愛ちゃんこと灰原愛と黒の組織で、主な理由としてはまだ一度も灰原は主役になっていない点や、黒の組織が登場する周期が8年7年と来ていて、来年の2023年でちょうど6年という法則性があり、黒の組織は愛ちゃんと映画で絡めることができるといった理由から、灰原主役説や黒の組織登場説に繋がってくるんですけど、改めて考えるともっと終盤あたりで登場する可能性もありそうです。最近の傾向としては、例えば京極誠だったり警察学校組などコナンファンが予想がつかないキャラクターが登場しています。さらに青山先生は陰で名探偵コナンを支えていたキャラクターを主役級に引き上げたりしているので、もしかしたら意外なキャラになるかもしれません。他には怪盗キッドや工藤夫妻、毛利小五郎といった意見もあったので、誰になるかは今年の4月15日に公開されるハロウィンの花嫁のエンディング後の予告に注目ですね。個人的にはやっぱり愛ちゃん一択ですね。ということで今回は以上となります。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ。